それでびっくりしたっていうね。うん。はい。そうじゃん。はい、行きます。赤いの。昨日の雨の音だ。割り手がよくなる。うん。向こう側からこう行った方がいいんだよな。こっちから行くと右折がちょっとそう苦戦する。うん。
やすいズボンを買いたいなと。動きやすいです。020だっけ、ガチャ。ああ、020。メーカーはどこでもいいのね。グレードが020なら。あとあれがフィルター交換はすればいいし。新しいか。こっちの方が新しいだろ。
万キロぐらいかそんなに走ってて3000キロぐらいですよ。な。3000キロぐらい。なんか正月と3月と11月になった赤梅高校でそれぐらいしか売ってないよね。出れるか。うん。車、オイル交換の風景を撮っております。あんまり邪魔にならないようにします。こんな汚れてます。真っ黒です。
く抜けてます。ているのはレベルゲージから抜いております。本日はスーパーオートバック小平にご来店いただきまして誠にありがとうございます。ウィンドサービスより作業終了のご案内を申し上げます。お車トヨタアルファードエンジンオイル交換エアコンガス添加剤注入にお越しの黄色の番号札23番のお客様、お車アルファードエンジンオイル交換にお越しの黄色の番号札23番のお客様、作業終了いたしましたので1番失礼いたしました。2番ピットお車2番ピットのお車までお越しくださいませ。本日のご来店誠にありがとうございます。本日はスーパーオートバックス小平店にご来店いただきまして誠にありがとうございます。ピットサービスより作業終了のご案内をいたします。お車日産マーチエンジンオイルエレメント交換タイヤ付け替え作業でお越しの緑の番号札44番のお客様、お車日産マーチエンジンオイルエレメント交換タイヤ付け替え作業でお待ちの緑の番号札44番のお客様、作業が終了いたしましたので7番ピットお車7番ピットのお車までお戻りくださいませ。で、あそこにオイル交換でしょ。お待たせいたしました。今や一時のドライブレコーダーや PC までカー用品も一緒にご相談ください。取り付けた状態で
下げて。鈴木エブリーでドライブレコーダーと終了待ちの黄色い札36番お持ちのお客様。鈴木エブリーでドライブレコーダーと終了待ちの黄色い札36番お持ちのお客様。恐れますが2階レジ、2階レジ、受付カウンター前までお願いします。ハンドルまっすぐのままで、ちょっと車の下に穴がありますので、ハンドルまっすぐのままで。ちょっとここで。本日はスーパーオートバック小平にご来店いただきまして誠にありがとうございます。ピットサービスより作業のご案内を申し上げます。お車ダイハツ担当エンジンオイル交換にお越しの黄色の番号札28番のお客様。お車ダイハツ担当エンジンオイル交換にお越しの黄色の番号札28番のお客様。作業の準備が整いましたので、お車を1番ピット、お車を1番のピットまでお回しくださいませ。本日のご来店、誠にありがとうございます。勝手に受けて。え？一応聞いてよ。ともう一さん、係の人、上の人に聞いてみるから。だって勝手にあれがあるじゃん。多分ダメって言われてたからね。その影響があるから。ダメで取るのはいいって言われたから。シート上げて。今録画回ってるかな。少々お待ちくださいませ。はい、ありがとう。どうもありがとうございました。
こ行ったん？オイルなんやっけで伝票だからもらったでしょ、うん、カバンの中に。ちょっと見て何入れたんだっけ前回と同じやん前回と同じです。なんかよくわかんないんだよ。ゼロの20は合ってる。うん、そのグレードは合ってるけど、商品名はちょっとよくわかんない。あそこのさ、あそこのオートバックスのドラム缶で入れる量り売りのやつだよ。赤いのやつ、缶のじゃなくて。だから今は今日は4リッターベースのルアールカルテエクストリーム。そういう名前だよ。大体あれで入れてるから同じだと思うけどね。どこのオイルだからオートバックスのどこが作らせてる前回は永久スクープオイル。全部オートバックスのかもっと安いのがあったんだけどさ、でも3リッターだからエレメント交換するとさ3リッターちょっと足らないんですけどって言うから長野行けばありますって言ってもしょうがないからもう鉱物言うと合成なんとか言ってんのとさだけどう違うの？どなんか潤滑剤がいろいろ違うんだよオイルどんどん高くないのにしました。でも5000いくら払いました。まあエレメントと会員権があるからな。オイルの量チェックされたの最後そうよ、確かにここまで入れたっていうのをさ確認を求められてる。暑い顔してるけどマスクだけはしてるねしてないのが一人いるね。でもこれから暑いからさ高齢者はできるだけしない方がいいんだよな。あれ今日夜何するって言ったっけ？買ってあるとか言ってるね。メンチコロッケです。メンチコロッケは揚げ物だからさ。じいちゃんはコロッケメンチじゃなくてコロッケの
なんか肉じゃがが出てるかもって言ってる。言ってた？肉もないんだよ。肉買っていかないと。じゃあ肉じゃあそっか。でね、次に行こうかな。半年後だとして12月だな。どういう計算ですか？今6月。どうやって計算式を言ってみてまず。6足す6、はいくつ？ 10、 6足す6、10の12、 12でね。でさ、あんた10月って言わなかった12月って言った。あ、12月って言ったの。じゃあ6足す6は12で OK です。じゃあそこで声優でちょっとお肉買ってるから、もう明日は夕方午後から出かけるから、できるだけ使い切りになって。そうそう、長野に行くんだよね。草むしりに行くんだよ。もうエンジン草刈り機でバーッと買っちゃうから。ちょっとエンジン静かになったかもね。エンジン静かになったかもね。まあもともと結構静かだったよ。母ちゃん降りなくていいだろ？いいよ、うん。待ってるよ。降りるとなってちょっと止めとこ違うから奥の方にちょっとやってこっち。じゃあ肉じゃがな、白滝と白滝嫌いなんだよね。いいよ。白滝何？嫌いだけど、まあ食べたいのはいいや。肉じゃがには白滝入った方が美味しいんだよ。かっちゃんが言ってくれりゃすぐ決まるんだけどさ、何でもいいやつってじゃあこれにするとそれは脂っこいからダメだって何でもいいじゃねえじゃんそういう性格してない？してない。してない。してるかと思ったよ。ちょっとおじさんその辺止めるから。で、一回カメラ止めてください。閉まんだよね。閉めなくていいよ。閉めなくていい。隣に入ってきた車が怒られてたでしょ。こっちから入ってきて、出口から入ってきてさ、警備に言われてた。うん。で、なんかさ、なんだからかんだから言ってまた、これはダメだよって言われてて。
直売所じゃないから買い物か。直売まだやってないから今度ここに農協ができたんで、だから今度ここでいろいろ買えるよ。歩いてもこういうの。そのいっぱい大きな売り場ができてさ、でも今購買力落ちてるからさ、どこのお店も大変だよな。今までで最高の落ち方だって。去年その消費税 8% から 10% に上げたじゃん。それがちょっと引き金になって今度コロナで自粛でさ合わせてもう去年からね消費税上げてっから。安倍晋三が何も考えず勝手なことやるから。じゃあかっちゃんと似てる？似てないな。本当に何も考えてないんだよあと小池知事も可愛いからね。な。小池都知事も可愛いからね。小池都知事？小池都知事可愛いの？変わる。今年変わるからね。今年変わるかな。変わってほしいよね。あの人嫌いなんだ。あの人ね、ほんと調子乗りすぎんだよ。自分の都合のいいことばっかだから結構ね。そこは最初だろう。小池知事。嫌いだ。小池と安倍は似てんだよ、ちょっと。そういう、なんつうの、目の前のさ、ちょっと嘘ついてごまかすやり方。じいちゃんの宇都宮県知さんですね。弁護士でさ、言ってたよね。すごくね、大変な人を応援する弁護士さん。正義の弁護士なんて言った。ではご視聴ありがとうございました。中盤はやった方がいい。時々ね、そんなに。もうカメラ録画してる？してる。じゃあまたね。開けた方が涼しい。ルームランプがない暗い。これでここの2つ変えればちょうどいい。そうだ。一日行かないで済むじゃん。
醤油だけでじいちゃん変えたし、ボクシング変えたし、デビカも変えたしやっぱり拾ったか本当にやってしょうがないんだよなすぐ拾っちゃうからしょうがないやろ、そういうタイムが。明日もさ、寝
うん